意ください。まもなく1番線に相鉄線直通海老名行きが参ります。危ないですから1番線ドアが閉まります。ご注意ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。東京の2番線の電車は12時ちょうど発成田空港行きです。この電車は15両です。この電車は品川、新橋、東京、新日本橋、馬町、錦糸町、新小岩、市川、船橋、津田沼、稲毛、千葉の順に停車いたします。当駅を出ますと、次は品川。この電車は15両です。この列車は15両です。グリーン車がついております。この電車は羽沢横浜国大海老名方面には参りません。海
停車2番線ドアが閉まります。ご注意ください。この電車は大崎、新宿方面には参りません。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の2番線の列車は12時21分発湘南新宿ライン宇都宮線直通宇都宮行きです。
この列車は品川、東京方面には参りません。